またこう寝転がった状態で、またビフォーアフター見たいので、まずそのままこうゆっくり万歳してもらっていいですか。で、右左のきつそうだな。左気づいて、どっち気づいべか。左はきつい。ね、左気づいですよね。右もきつそうだけど、ちなみに右はここで指4本ぐらい。左はね、もっとちょうど手のひら入るぐらいかな。あ、で戻してください。足下がしてもらっていいですか。はい。これで膝を左右にゆっくり倒していってください。もう頑張らなくていいです。左に倒すのと、あとは右に倒していく。右気づいてますか。どっちやりやすいとか、どっち気づいてばいいんですよ。なんか右が途中でこの辺で引っかかるような動きがなんとなくそんな感じがするんですけど、それ辛くなければ別にいいんですけど。確かに。わかりました。それから膝裏下がしてもらっていいですか。これね。痛いでしょ。ちょっと痛いです。これも痛いですよね。どっちは右の方痛いかな。あ、右の方痛いです。痛いですよね。で、これ伊沢さんの体が今普段からこうめちゃくちゃ頑張ってるんですよ。気づかないところで。で、体全体の筋肉を代表して私もこう触りやすいんで、膝裏のこれちょっといつも触らせてもらうんですけど、これ普段頑張ってる証拠なんですよ。だからこれ人によってはこう右だけがズバッとなってたりとかするんですけど、一般的にコリとかって悪者じゃないですか。でもそれも必要があって凝ってるし、でじゃあコリが本当に悪いのかって言ったら、もしかしたら反対側が怠けてるからこれは頑張らざるを得ないっていう考え方もできるんですよね。だからこれって決して悪いものじゃないんですよね。普段からこう頑張ってる結果なんですね。っていう気持ちで今度触っていきますね。失礼しますね。そうするとさっきより痛くないでしょ。さっき「いで」ってこのぐらいで、さっきこのぐらいで「いで」って反応したんですよ、体が。こっちも「いで」って反応したんですけど、今どうですか。結構かなり強い動作されてる。減りましたね。さっきもこれでも「いで」って動いてたんで、このぐらい、これだけで体変わります。不思議なもので。これは伊沢さんの体が自分で直してるんですよ。今私がこう体にこう語りかけたというか言葉としても出してるんですけど、で体の細胞が効いてるんですよね。でこれでもうね全身にまず影響出るのが変わってます。これだけで。これでちょっと試しに膝をこう左右さっきと同じように倒してもらっていいですか。右途中がこう引っかかるような感じになると思います。膝倒すのとしてはそんなに量的にはそんなにこう途中でいててっていう感じはなかったんですけど、一回ちょっと足伸ばしていただいて、これで少しこう万歳してもらっていいですか。これ量減ったと思うんですよね。楽じゃない。伸ばすのさっきの。さっき指4本伸ばしやすいから。伸ばしやすい、全然。普通に今伸ばしつもりだけど。さっきはこっち指4本だと今入ってたのがこうちゃんとこう伸びるようになってるっていうなんだけど。こっちもあ、本当だ。こっち5本こっちも音すごかったよ。っていうふうに変わるんですよ。でこれは手を戻してもらって。でこれは伊沢さんの体が私の言葉を聞きながら直してるんですよ。はい。
だから普段から自分の体とかをなんで俺の体とかそうやって思い続けてると体ってなんだよって反発して痛いのをこう出しちゃうんですね。そうなんです。なのでまず一番大事にしたいなと思うのは夫婦関係もちろん大事ですよね。でも自分自身との関係っていうのを大切にしないといろんな症状がとしてとか痛みとかとして出てくるんです。人によってはこう本当行き着くところというか本当病気として出てきて初めて自分の体の存在に気づいたりとかするんですけど、まあ、そこまでいかなくてもこうやって知る方法がいくらでもあるんですね。ああ、それは自分に語りかけて。そうです。自分自身になんで俺できないんだろうとか思う時ないですか。自分ダメだなとか、自分嫌いだなとかと思ったりすることもあると思うんですけど、そういう気持ちがこう体の今だったら膝裏の痛みとかそれ出してる。私は今こう体の細胞とかにこれも別に悪くもないし悪いもんじゃないし必要があって出てるっていう言葉を投げかけたじゃないですか。でそうすると体ってその耳でも聞いてるし細胞もその言葉を聞いてるんです。聞きながら功さんの頭の中でもその言葉をこう繰り返すなりなんなりしてると思うんですよ。受け入れてると思うんです私の言葉を。そうすると体ってこうやって変化するんですよ。ああ頑張ってたんだ自分の体と思ってあげるだけで体って変わるんです。もう一回膝とってもらえますか。まだあるけど若干ほとんどなくなりましたね。ああ、はい。まだコリコリこれコリコリしてます。これは残ってますけど、まずこれで第一段階変わるんです。今度はもう一回左右にこうゆっくり倒してもらってどっちか好きな方とかあります。嫌じゃないこっち嫌だなと思うんです。反対やるのこっち好きだな。左のいいですですよね。左の方がこうスムーズに動いてる感じですね。じゃあまたちょっと下げますね。で今度は左の方がいいっていうことだったんで股関節、お尻、腰、背中、肩ずっと意識しながらふわーっと左にゆっくり倒していくのがいいですか。そうですそうです。ゆっくりです。感覚でずっと意識を。なんかここ一番楽かもいいなっていうところがあったらそこで止めてください。体の中にずっと効いていくような感じで、この辺その感覚ずっとなくなるまで味わってください。ずっともいいですよ。なんか体が動きたいなとかそういう感覚があったらどんどん動かしてあげてください。首とか肩とかも楽にしていいですね。深呼吸してもらっていいですか。これでまたこう左右ゆっくり倒してもらって、ちょっと変化を見てもらっていいですか。左ね、右方の左とで右側どう感じたかな。そして感覚的にどうですか。眉になんか眉毛もいいですね。いい感じになりました。ですよ。もう一回今のやりたいような感じがあります。左側、右、左どっちでもいいですよ。好きな方がいい。右だとみたいな。いいですよ。じゃあゆっくり右倒してそうです。お尻、腰、背中になんとなくの動きがじわーっと伝わってくるようなそんな感じで。
動きですよ。流したい表現をしてみましょう。いい感じですか。はい。そこでじわっといい感じを全身に広がるような感じで味わってください。深呼吸してください。引きながら触ってください。だいぶまろやかなコリコリ感に変わりましたね。ああ、もう痛みですね。ちょっとこう膝を伸ばしてもらって、これでちょっとね万歳した感じですね。お右はだいぶね、左はちょっとまだちょっと辛そうな感じですけど、これで一回ゆっくり起き上がってもらって、まずビフォーアフターでこれ見ていきます。大体3ぐらいでした。はいでしょ。はいでしょ。ギリギリ、あ、でもつかかってるほら。つかかってないぐらい縮みます。どう？足ビってこうなってる？なんか行く？いや、行かないよね。だよね。さっきのそっちを。これで今こう。さっき数字みたいな感じ。数字ね、このぐらいはありましたよね。ああ、したら結構。1.5センチぐらい多分ね。ぐらい変わっちゃうんです。これが今磯尾さんの体の中で、自分で直しに入って、今までよりもよりいいバランスに体の勝手に調節したんです。なのでお客直したい人もこれすると割とかし簡単に直すと、体のバランスよくいい場所に戻しただけなんですけど、そうすると体のラインをもう一回ちょっと座ってもらって、そしたら最初にやったみたいにゆっくりと万歳してそこまで行かないか。そうだよ。覚えてるでしょ。覚えてるでしょ。どう？同じような感覚で片方上げたくねえとか言って。右上げたくないです今。どう？全然。あらーって感じです。はい。あれ？私が直したって本当に言いたいんですけど、伊沢さんの体が直してる。私その環境をちょっと作ってあげただけです。自分の体が直してる。首をこう最後にしてさっきやりたくなかったし、その感じですね。あ、さっきの全然気にならないですね。早い。上どうですか？さっき首の後ろの方がいや、大丈夫か。全然もう楽ですね。こう胸の上もしてもらってさっきとして左がちょっと、この辺股関節あたり上げづらいですね。全然大丈夫、全然。あ、すごいこれ。で今、多分こう膝をこうゆっくり倒してきたりしてて、頭の中って何も考えてなかったと思う。ずっと体の感覚に意識を向けてて、でその状態って体が治るために必要な状態なんで。
まり考えないようにして。そうそうそう。で普段いろんなこと考えるじゃないですか、いいことも悪いことも、常にこう頭でこういろいろ考えてるんですけど、それが体が治るのを邪魔してたりとか、まあ、それも必要があって出てるっていう、それすら必要だったと私は思うんですよ。これと一緒だと思うんですけど、一時こうやって止めてあげるだけで体でこんだけ元に戻る力が出てくるんです。面白いでしょ。すげえ面白い。はい。っていうかこれが本当なんそうそう、本当に自分の力を多分完全じゃないにしてもこれだけでも変わってこんだけ変化するし、ストレス多い人だと今だけでもストレスがかなり減ったりとか、あとさっきちょっと聞かなかったですけど目輝いたと思うんですよ。本当。起きましたかみたいな。なんかこれすると皆さんこう視界がクリアになったり、目疲れてたら目がピッとしたりとか、そういうのに変わってくるんです。で、腰どうですか？さっき言ってた腰とか。結構。本当だ。あれ？あれ？おお、すごい。そうなんです。これだけで変わる。面白い。自分の体です。自分の体を直す。自分で自分を直して。ちょっとあと揺らしっていうのもね。じゃあもう一回お腹上にして仰向けで寝てもらっていいですか。これさっき言って瞑想してるのと同じなんです。自分の体に意識をずっと向けてるっていうのは瞑想してることと全く同じ言われるんですよね。足探してもらっていいですか。はい、体もね楽にして、なんか上かけますか？大丈夫ですか？はい。動きたくなったら自由に動いてもらって構わないので。はい。最近は今のだけではほとんど膝裏だけで7割ぐらいの人の7割ぐらいの相手とかで取れちゃうんですよね。